2013年12月10日に CCG の新カードセットデッキ強化セットが発売されます。今回もデッキ強化セットから初公開となる新カードをご紹介したいと思います。1枚目はこちら、デッキ強化セット宝戦よりティタロテスです。バトルスキルバリアミサイルで自分が受けるバトルスキルダメージを軽減できるロボです。攻撃と防御の2つのバトルスキルを持つロボですね。バリアミサイルで耐久、フルバーストミサイルで相手のコマンドゾーンを制圧、テクニカルに戦えそうです。2枚目はこちら、デッキ強化セット補助よりヒルティです。自分の場のロボ1機の HP を回復しながら、場のロボ全機が受けるダメージを減少させることができるバトルスキルインスタントファクトリーを持っています。多くのロボを展開するデッキで採用すると強力な効果になりますね。デッキ強化セットは2023年12月10日日曜日のゲームマーケット2023秋にて発売です。詳しくは概要欄をご確認ください。